乗って伊江島に行きます。今回のティンクティンクあっちゃあっちゃは伊江島に行きます。ナレーションは野底道代です。1年ぶりの伊江島にワクワクが止まりません。伊江島は本部港からフェリーでおよそ30分の場所にあり、人口およそ4000人の島です。出発しました。はい、はい、ね、いやとっても綺麗、瀬底島ね、瀬底大橋今からね通りますね。橋ね、30分後に着きます。はい、はい、あ、殺虫だ。近いね、近いね。伊江島は沖縄本島の北部にある離島です。島の北海岸はおよそ60メートルの絶壁が続く景勝地です。伊江島に着きました。観光協会の方がチューパンジャという文字が書かれた旗で迎えてくれました。チューパンジャーとは頑張る人という意味らしいです。嬉しいですね。早速伊江島観光協会会長の比嘉奈恵子さんにインタビューします。伊江島観光協会の会長をしてます比嘉奈恵子です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日は伊江島に来てくれてありがとうございます。いえいえいえちょっといろいろ質問してもいいですか。はい、ありがとうございます。奈恵子さんの普段の活動を教えてください。はい、伊江島の良さを日本中世界中に発信しています。特に最近は、はい、島らっきょう、はいはいはい、冬瓜、そしてですね最近あのすごいですよ、若い子たちがアスパラ植えたりとかもありまして、でまた地域おこし協力隊の中村さんという方が千葉から伊江村役場に来てて、はい、ピーナッツを植える農家がだいぶ増えました。伊江島さんのピーナッツでいろんなことをやってます。わ、美味しそう、はい、島はあの第一次産業が農業がものすごく盛んなので、サトウキビもいっぱい植えてるので美味しい黒糖とかそういったのも、またあの皆さんも今日村内回ってわかると思うんですけども、あの伊江島和牛が、はいはい、島の農家さんいっぱいいて、畜産業の方がいっぱいいてですね、はい、美味しい牛肉がいっぱいあります。グルメの島ですね。そうですね、よだれが、はい、魚も美味しいですよ取れたて新鮮ね、はい、いいね、いいね、本当に4年ぶりにあの海人祭も普通に行われたし、はい、4月の伊江島マラソンで4月の末からゆり祭りも普通にやりましたので、はいはいはい、ものすごい大盛況でした、はい、盛り上がりました。いいですね、はい、ではあの奈恵子さん、この伊江島のこれからの発展といいますか、何か目指す場所など、はい、お聞かせください。そうですね、やっぱりあの島もですね、あの人口の減少が激しくて、うん、どうしたら島の人口が増えるか、やっぱり若い人たちが来ないとあの島の発展はないと思うので、島の魅力、そして移住者を募り、みんなでまた頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ私からいいですか。あの視聴者の方へ PR、はいをお願いします、はい、またも PR しますかそうですね、はい、あの7月21日金曜日から島の観光協会でプレミアム付き商品券を販売しています。これはですね、あの 30% 付きのプレミアム商品券なので、ぜひあの売り切れないうちに夏休み家族でぜひ伊江島に来てくださいということです。もう行きますこれはね、はい、
島ではどういう食事をされてますか？はい、そうですね、はい、大体冬瓜の味噌汁で、今はですねゴーヤとか赤瓜、モウイの時期なので、はいはい、ゴーヤチャンプルとモウイチャンプルをしょっちゅう食べてます。もう新鮮なね、うん、島の恵みを。もうこの暑さにはゴーヤとモウイかなと思ってます。うん、あの魚とか海産物もよく食べられるんですか？はい、そうですね、家漁協のみんなも頑張ってるので美味しい、イカ、大東島とかに取りに行く大きなイカがあるんですよ。それとか新鮮なグルクンとかをしょっちゅう食べてます。あ、いいですね。同級生に海一もいるので。最高。これはもう日帰りでは全然、ね、そうですね、ぜひ家島の素晴らしさを 100% はね、分からないですね。夜はもう星空も綺麗だったりするんじゃないですか。でも今日ね、本当に、ティンクティンクを連れて役場行ったり村長に会ったりしてものすごく嬉しかったです。わー、いや嬉しいです。貴重な時間本当にありがとうございます。ありがとうございます。頼もしい観光協会会長の比嘉奈恵子さん、ありがとうございました。家島で買い物ゲームをするんですね。特産品買い物ゲームしましょう。イエーイ、イエーイ。さあ、家島の特産品をですね、はい、2つ選んで買ってきてください。さっさい、わかりました。行ってらっしゃい。行ってきます。このゲームは夏樹と奈々が挑戦します。伊江島の特産品を当てるというゲームです。商品がたくさんありますね。終了。夏希とナーナは何を選んだんでしょうか。今回のゲームは意外と簡単だったんじゃない？新鮮な野菜もたくさんありますね。サインと記念撮影をしました。ティンクティンクも有名人になったもんだ。特産品答え合わせ。答え合わせ待ってました。はい、さあ、はい、特産品買ってきましたね。買ってきました、はい、じゃあ一斉に出そうか。はい、はい、せーの、ドン。お、じゃあ夏希の絵から。はい、小麦が有名って聞いた気がしたんだけど、小麦粉買った。で、これはお店の売店の方がこれすぐ売り切れるよって。おいしそう。紅芋のあんころ餅で、中にエンドウ豆のあんが入ってる。おいしそう。これはもう個人的に食べたいから。いいね、いいね。はい、私はもう家島といったらこのね、ピーナッツ等ですよね。はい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 。これとで、目についた青さ。お、青さ、はい、うんうん、この中に正解者がいます。誰だろう。どっち。2人正解です。イエーイ。このピーナッツ糖とあんこ餅が特産品ですね。小麦粉を使ったケッくんっていうお菓子がある。はい、あるあるある。そのケッくんも特産品ですよ、はい、なるほど。はい、以上特産品コーナーでした。じゃんじゃん。伊江港からおよそ3キロ、車で北へおよそ10分のところにある伊江ビーチに向かいます。長く続く白い浜辺にはモンパの木やモクマオウがあり、海の向こうには本部半島や南
因島、瀬長島が望めます。最高だ ね, ねこの海の色よ、綺麗すぎる、ね、この音を聞いてね、はい、ブランコに乗って ね, はい、幸せですね、幸せ。木馬大林の中にはキャンプ場があり、海水浴とキャンプの両方を楽しむことができます。木陰も多く、散歩にもおすすめのビーチです。家島塔頭の近くにある交易質屋跡を訪ねてみましょう。あ、いい気持ちだね、本当ね。気持ちいい。いや、こういうさ、うん、こう集落の道を歩いてると、はい、ふるさと宮古島を思い出すんだよね。素敵。いいね。なんか下地とかぐすくべとかも本当にこんな感じだった。うん、いいね。いいよね。うん、まあ、花が降ってきてるよ。あ、本当だ。あ、綺麗。ヤシの木からね、花がポロポロしてます。いい、これも綺麗だね、うん、あ、見えてきた見えてきた、これです、これです。あ、これ昔の、はい、村の金融機関だった建物ですね。これそうそうそう、これ、あの、ちょ、穴が開いてるんだけども、うん、このね、戦争で村中のね、建物が焼き払われたんですけど、はい、ここがね、原型をとどめて残っていたんですよね。激戦となった家島で戦火を逃れた戦前のコンクリート建造物として注目されています。家島にはたくさんの重要無形民族文化財の歌や踊りがあります。その中で照屋林賢さんが考案したエレキ三線、チェレンの命名は家島のキプゾーという歌から名付けたそうです。ティンクティンクはチェレンの由来、キプゾーという歌を聴くのが夢でした。それが今日これから叶うんですね。キプゾーという歌は三線は入らず口三線で歌われています。ティンクティンクです。はじめまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、僕から、はい、お願いします。知念おさむと申します。知念おさむさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、玉城いつ子と言います。よろしくお願いします。玉城いつ子さん、よろしくお願いします。キプゾーとは木製のタバコ入れのことです。やってますね。口三線は、あの、どのような、あ、口三線って言ったら、ま、あの、今これのもんでやるんだったら、あの、まあ、簡単にやったら、テテンテテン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 チェンチェントロロンチェンチェトロロンチェトロロンチェンって感じで、これで三線のラインを口で言ってくわけです。でもこれ自体は、あの、三線で弾く音楽じゃないから、もう口で、要は農作業の合間にさ持ってきたりとかってできないですよね。三線持って畑行くわけにもいかない、はい、それじゃなくて口で言いながら、これに合わせて三線、この口三線出したら歌が入ってくる。だからこれ以外の歌もあるのかもしれない、うん、もう作業終わって、このちょっと、はい、やろう、あの、ちょっと歌ってみよう、はい、とかってやってたのかもしれない、うん、ですね。多分、あの、掘られて全部作られてますよ。あの、他の木をつないで作るんじゃなくて、全て手彫り。このチェレンっていう楽器が、あの、この私たちのね、ライブでも使ってるんですけども、うん、このルーツを、家島のキープゾの、うん、このチンダミから取ったよって言って、どんな歌なんだろうって、うんうん、まさか今日聴けるとは、お聴きできるとはっていう、はい、何かね、はい、感動がちょっと溢れております。で、自分の声に合った音の高さで出しなさいっていうの、歌があって三線がある。早速、東上江区の知念おさむさんと玉城いつ子さんに歌ってもらいます。合図してね、私に。チェンチェントロロンチェン
チェントドドンチェントドドンチェントドドンキープゾルシャクドドドドンうなさきあがるがよチェントドドドンチェントドドンチェントドドンゆるぬゆらがとにしつりつとばしチェントドンチェントンチェントドドンチェンチェトロドンチェトロドンチェンあしゃぎからぬぶてはらぬじょぐちくらよトロロとチェントントロンとチェントドドンドンあしりなんじゃとくくいしからティンクティンクにとってすごく貴重な時間でしたね。知念さん、玉城さん、ありがとうございました。ありがとうございました。いや本日、うん、生でお聞きできるとは思わなかったので、ね、鳥肌歌ってます。本当に、ね、しかもこの歌詞もいただきました、うんね、私たちこれ勉強してちゃんと理解してから、うん、またね聞きに行きたいと思います、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。次回のティンクティンクあっちゃあっちゃは伊江島パート2をお届けします。伊江島タッチューや和地展望台、白村長に会いに行きます。お楽しみに。今回は伊江島をあっちゃあっちゃしましたけども、はい、いや伊江島見どころがたくさんありすぎて、うん、あった、ね、これ1回では収まりきれませんでした、はい、そうですね。でなので、うん、次回は伊江島パート2をお届けいたします。はい、いや今回さ、はい、私たちずっとね最近船に乗りたいねって話をしてたんですよ。船ね特別感あるもん ね、 ね、なんかプチ旅行みたいな。でもねそうやっぱ、うん、沖縄本島から船に乗って、うん、伊江島に行って、はい、でこのね移動の中も楽しい。分かる。船の中も楽しい。なんか売店とかでね、売店あったあった、お菓子食べながら余計に美味しく感じる。そう、でなんかこの船から見える海、うん、すっごい綺麗さね。めっちゃ綺麗だった。海って本当に綺麗だなって。綺麗なんでさあんなに綺麗なんですか ね、 ね、 ねあの家ビーチ、はいはいはい、行ったじゃないですか、はい、もうあのドローンのねね、すごい綺麗だったよね。色がなんかなんかだんだん変わっていってるっていうか、見たことないような色合い、ね、紫がねかかってる感じした。そうそうそう、なんかほんと家ブルーみたいな。観光協会の方々もさ、うん、すごい暖かくて、うん、旗を振って、うん、こういる方がいて、うん、そう誰か、ね、そうビップな、ね、お客さんがいらっしゃるのかなって。そしたら私たちみたいな、ね、まさかの私たちをお迎えしてくれたと思って。だから会長の奈恵子さんともね、はい、いろいろお話ししてすごい、うん、いい思い出ができました、はい、いや私一番心に残ってるのが、うん、キープゾですね。ちょっと人によってはキープゾって、ね、おっしゃってたりとか、はいはいはい、するんですけども、なんか言い方がねそれぞれなんかあるのかな、ね、ちょっと調べた時はキープゾードも出てきて、はい、いろんなね言い方があるみたいですけども、うんはい、キープゾー、うん、これもともとは十二コアンって呼ばれてる曲だったらしい。さあ皆さん、はい、来週の伊江島パート2は、はい、あの伊江島タッチューことグスク山を登ります。登ります。シーズン1では、はい、去年なんですけど、はい、降りた時にすごい膝が笑ってたんですね。ガクガクガクして歩けないんですよ。こんなね
もうすごかったよ本当に。触ったんですけど、うん、初めてあこれが笑ってるんだって思いました。日頃の運動不足の、ね、成果が出てました。でも今年はね、うん、こう放送回数が増えて、はい、以前よりも何倍もね歩いてるの で、はい、そうですね、余裕でしたよ。結構ね楽でした、うんうん、暑かったんです。意外と思ったより ね、早く着きましたね、うんうん、かき氷もいただいたし、はい、いただきました。ということで皆さん、はい、来週も見どころたくさんですよ。楽しみに。バイバイ。バイバイ。今回のティンクティンクあっちゃあっちゃはいかがでしたか。ではまた次回お会いしましょう。